これ言ったってあれだからね、あのマイクもつけないから、まあ、ちょっと捕まえてみるかいないかもわかんないように吊るしてね呼んでますよね、バス呼んでますよね、あれおいでって。だからまあ一番理想は多分あそこに引っ掛けてこう壁にこう貼っつけといて、バスが来たら落としたら食うから自動ですよね、自動罠だよ罠出た水門の中で、ちょっと月盛り気がする。順番にはこういうとこにね、みんな楽しんで。ファイブって、やったー、やったー、やったあれ絶対ライギョでしょ、あれかわいいっすよね、あれちっちゃい。まあこれあれだな、一回撮ってみないとわかんねえな。そうですね。ネット知ってる単語全部並べてたりする。ああ、バッチリじゃない。ちょっとだけなんで、やべえ、ちょっとすいません。まあ、救うの俺が救うからね。救いたいんでしょ、救いたいよ。けど俺見つけたから俺も取りたいな、そういう分。そうやな。え、ちょっと待ってよ。じゃんけん、じゃんけん、まず。いや、俺だってもう今こういう感じだから、これ。今もう話さなきゃね。なんかいるぞ、なんか入ったぞ、いる、なんかいるっしょ。ミコワン、これ違ったね。木こりとかそうなんじゃない。これそうじゃないですか。俺だ。はい、全然浮き彫り。この青空、本当だ、僕たちの夏休みって完璧だよ。おい、取った、やべえ、来た、やべえ、悲しいじゃない、これ悲しいだね、これパンパンじゃん。
ラじゃないですよ。花声。花しい。上になんか黒い斑点があるのがなんか特徴っぽいですよね、こいつ。そうだね、ほくろがありますよね。棚ごみ調べてみましょう。調べて、はい、すごいいっぱい魚になっちゃったこれ。すごい分母関水槽チープだね。即席ね、即席のやつね。あの本来だったらあのでっかい、まあ、水族館みたいな水槽があるんだけどね、分母館の、はい、うん、基地にはね、はい、そしてこういっぱい動いてバスに食われたやつがタナゴだったっていうね。そうですよね、うん、タナゴパターンができるかもしれないですよね。タナゴパターンあるかもしれないですね。これ実はみんなベイトが違うと思ったタナゴパターンっていうのが正解ないです。はい、バスです。あんて少ないです。サオじゃないですか。サオ行きましょう。サオサオサオシュースできてよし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 よ。え、嘘でしょ。ジャイアンがいる。ブンボカの大将じゃ負けられないんですよ。いやいやいや、大丈夫だよ。大丈夫だよ。一頭ずつだ。一頭ずつですもんね。なんか俺にバスケ使わせてくれるのかと思ったら、そういうわけじゃなかったっていう。帰ってきたら思ってた状況ではなかったっていう。出口のターン終わりじゃないですか。出口のターン終わりじゃないですかね。次逆から決めるか。逆だから俺だと一番初めに思ってた。今1番2番3番でしょ。で次は1番2番3番俺いつも1回出てる。まあそう、水門だよね、まずはね。この水門とかハマった時、エグいですからね。さっきちょっとスピニング交換しね。嫌だって言って、嫌だって、スピニングと交換しねとか言ってるから嫌だって。え、僕さっき浴びすぎっしょ。僕やっぱスピニング好きなんですけど。え、でも俺タイプ極みやりてえと思って。タイプ極み何？あー、トゥーウェイ。いいよ、いいよ。トゥーウェイ。こっちにいいっすか、いいっすか。トゥーウェイか。あれ、時田君向こう行っちゃったぞ。腹減ってきたね。腹減ってきたよ。もう腹減って力が出ないっつ。昼寒すぎっちにしようよ、せっかくだから。そうだね。うん。夕方トップについてるよな、やっぱりな、どっかにな。あそこじゃない。どこ？フルスイングのとこじゃん。フルスイング、フルスイング。あれなんだっけ、あれなんだっけ、なんだっけ、ヨガフレームだっけ。ヨガフレーム。ヨガフレーム。確かその時にダルシムの話してなかった。オカちゃんがダルシムだみたいな話してなかった。それで出てきちゃったんで、ヨガフレームが。じゃあスト2で言うと何？カナモは何だ？何何？カナモは何？カナモは竜だな。花も竜だね。やつは竜だよ。竜。そうだね。うん、で、岡ちゃんがダルシム。ダルシムオアサガット。サガット。まあサガットじゃねえかな。でかいっていうところでいくとね。シュンちゃんは何？どっちかというとブランカって感じ。マジで？ええー。ええー。やなんだけど。俺ブランカね。俺誰俺？言うまでもないでしょ。誰？え？待って、じゃあ二人で口揃えて言ってもらおうよ。それ。え？言うまでもない。言うまでもないよね。じゃあ。え、言わずもがなだよね。決まってる、うん、じゃあちょっといっせーのせザンギエス。絶対ザンギエス。嘘で、とりあえずサムライにサムズキッチン開催してもらって、俺手がバスくせえからちょっととりあえず洗って。いや、俺手が浮き彫りくせえから。じゃあサムズキッチン行ってちょっと一発でかます。うん、普段はやってねえよサムズキッチンは。そうだよ、俺たちだからだからね。そりゃまあそうだね。うん、普段行ったってやってねえよ
サムズキッチン、そういうサービスないから。ボートサービスだから、あっち。そう、キッチンサービスじゃないからね。キッチンサービスではない、ランチサービスではないから。ランチサービス、サムライランチサービスではないから。ないから、そうそう、サムライだけど、ね、サムズキッチンでブンボカン。あれなんか違うな。俺たちがやるのよ、それ。あ、そうそうそう。オッケー。オッケー、オッケー。オッケー、やっていいですか。俺たちも一応やるのよ、その動きを。はい。オッケー。はい、行きますよ。はいよ。今日のランチは、サムズキッチンでこの焼き鳥、焼き鳥に、ブンボカン。イエーイ、豪華な日飯だぜ。イエーイ、イエーイ。イエーイ、イエーイ。やっていいよ、やっていい。食べて、食べて。うめっ。今日は、薄くない？あ、うめえな、うまい。なんかあの、こうパッと見、ジャングルでココナッツ飲んでるみたいな。いえ、サムズキッチン。やべえ、軟骨うめえわ。鶏肉。うん、うまい。カメラに。うまいわけさ、うまい、うまいわけ、めちゃくちゃおいしい。やっぱ南国は焼けんだよな、焼け、うん、焼けんだよ。ボートのことならサムライボートサービス、ブンボカン。何動かないの。前回からやってくれない。あ、やるのかやらないのかわからないんで、ブンボ、ブンって言ったら、ブンって言ったらみんなやる。やべ、やんなきゃと思う。あ、そういうことね、分かった。じゃあ、テイク2。今のリハね、リハ。リハで。リハ使うかもしれません。そうそう。全然あります。可能性はありますから。そうなんだ。はい。じゃあ、いくぜ。ボートのことなら、サムライボートサービス、ブンボカン。はい、OK です。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。アトンス。アトンス。バーベキューアトンス。ブンボカン、ブンボカン。ご飯を食べて午後の部ですね、風が強いですね。サムキッチンでね、ね、サムライキッチンで、うん、しっかり飯を食って、はい、美味しくいただかせていただきまして、エネルギーをつきましたところで、うん、まあ、改めてちょっとバスを釣りたいなと。おうほうほう、はは、じゃあちょっとバス釣っちゃってくださいよ。俺ほらもう釣ってっから今日さ。出た出た。いや俺も今日浮き彫り取ってるから浮き彫りそれでいいの。いや、よくないでしょ、うん、まあいいっちゃいいんだけど、そんな浮き彫りの一日もいいんだけど、まあ今日は まあ一応バスをやっぱ釣らなきゃいけないでしょ、うん、だから釣ろうよ、やる気満々だから、うん、釣ってな、夕方またやっぱトップ出してるけど、なんか風強いからどこかわかんないけど、なんかトップとか出たら楽しいじゃん。楽しい、うん、楽しいって。とりあえずじゃあやろうぜ、やろう。ウキゴリゴリ、ウキゴリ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 、ウキ釣れないゴリゴリ、ウキゴリゴリゴリ。ただぶっ壊れてるだけだからね、これ。なになに、ウキゴリダメです。俺もっと俺考えたらすげえ見えるよ。すげえなるよっつって、君がよ、フュート浮き彫りっつって、うーきもう言う前から受けちゃってるじゃん。言う前から受けるでしょ、もう。ね、言う前から絶対受けるじゃん、想像したら受けるじゃん。君がよ、フューチャリング浮き彫り。そう、浮き彫りは。あれあれ、行ってないよな。今こん中に入る理由。おいしょ、ブンボカン、ブンボカン。イエーイ、イエーイ、イエーイ、アビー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 、やっぱりアビー、これがアビー、これがアビーの力、イエーイ、こんな嬉しい小バスいないぜ、ブリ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 、イエーイ、イエーイ、これやっぱりよろしくないんじゃないの、これ気合い入れて文法感をさ、そうだよね、ね、締め文法、締め文法つって、いくぞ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 、やっぱりアビーだ、ブンボカン、イエーイ、アビアビ、よし。
まだある、まだある。もう一発狙うのか、狙ってどうすんだ。え、やれんのか、やれねえのか、どっちなんだ。え、はい、こっから誰ができるんだ。ゆうさん、そうだな。そうだな。とりあえず、ほら、ここに来た、こう、こう、こうや、こう、こう、こう、おう。なんの、かわいくて言うちょっとフューチャーすぎでしょ、それ。これがあなたは、これを見て分かったあなたは見てましたね。あれ、来ちゃった、スワンが、スワンが来ちゃったよ。うん、まさか、やべ、スワン来た。いや、マジでスワン危ねえからね。子供いないよね。子供いたらやばいよ、スワン。おし、分母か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 、アビボカンだ。やっぱね、さっきのやつ倍だったかもしれない。やっぱりあのね、不敬な、不敬な、不敬なと思ったの、意外とちょっと深めだけど思ったよ、ここ。あれ、あれ、あれっつったら分母か。ちょっと大きくなったぜ、ほらほら、ほら、さっきのやつはそバスの柄がなかったけど、これバスの柄がある、ほら、あるね、立派だ、せっぱりです。これあれだね、あれじゃないよね、これね。え、これ俺たちブラックバスだと思ってるけど、もしかすると浮き子つうことで、ブーンボカーはもういいんだぜ、サイズじゃないんだぞ、これナイスキーパーだから。ナイスキーパーだね。試合的にこういうの足が震えるときあるからね。そのさ、ポケットの中にさ、うん、あの 0.45 ネイルピンク入ってんの。ある、あるの。うそ。何でも出てきますね。ちょっといい、ちょっとやらさせてくんね。いいよ、浮き氷って響きやばいよね、浮き氷ってね。俺飛びすぎじゃね。飛ぶぞーつ、飛ぶぞーつ、木梨か。これさ、江口さ、柳さんじゃないの。ね、可能性ない。え、しれーっと言ってね。あ、行ったか、これ。おい、ブンブン。爆発じゃなくて、これ浮き声かもしれない、もしかしたら。だから、完全に行くよ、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 せーの、行くよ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 。あ、やべ。ブンボカン。ほら、浮き声じゃん。浮き声でしょ、これ。これバスかな、これ浮き声じゃない。浮き声、こういう感じだったの、浮き声。そうだよね、うん、結構かっこよかったもんね。かっこよかった、かっこいいわ。ちょっとハマってますね、俊介さん。もう浴び使わせたら、もう浴び使ったらこんなもんでしょ。浴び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 50っつって。イエーイイエーイ、ハッピーバス、イエーイイエーイ、ハッピーライフ、ハッピーバス、イエーイ。あ、そうだね、そうだそうだそうだった、そうだった。入った、入った、入った。行くぜ行くぜ、はい、楽しけりゃいいじゃないか。ブンボカン、イエーイ、バイ、イエーイ。これが浮き氷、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 いや、いや、浮き氷、いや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 、ライン完全走ったね。これが浮き氷パターン。いえいえいえ、そういうことで、なんか今日も日が暮れそうですけれども。そうですね。いや、今日はどうだった？楽しかったですね。え、今日楽しかったですね。ていうかね、何、うん、すごく疲れたの、ある意味、うん、あのね、笑い疲れたっすね。笑い疲れたでしょ、はい、笑い疲れた。でも最近笑ってなかったでしょ、そこまで。笑ってないね、あれもちょっと腹が、ちょっと腹筋筋肉痛になるかな。でしょ、俺なんか笑いすぎたのがすげえ腰痛いんだわ。マジで、笑いすぎて背筋使いすぎたのかな、すっげえ痛いの腰が。だからまあよかったじゃん、でもしゅんちゃんそんだけ笑って楽しかったんだったらさ。いやいや、そうなんですよ、あのね、釣りね、やっぱ釣り行きながらいっぱい釣れたりとか、うん、なんかいい釣りするっていうのはそれもちろんいいんだけど、うんうん、別になんかそもそもやっぱなんだろうな、遊びに行って釣りやってるってこと自体が面白いわけじゃないですか、うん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 、釣りの原点だと思うんですよ、あるし。そうだね、やっぱね、これ大事だなと。間違いないです。
間違いないです。もう今回はもうそれにてね、もう楽しくできましたよ ね完全にね。楽しかった本当に、ね、うん、笑ったんだよ。そう、うん、バスも釣りつつあの網でねガサガサやってみたりやってみたりっていうやってみたり、サムズキッチンにね、そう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 、でご飯食べたりとか、うん、なんかそれも含めていろんなことを含めてやっぱトータル釣りなんだな。そうだね、そうですよね。まあ、非常にこう笑わせていただきましたんでね まあ本当にね、笑い疲れもありますけれども、まあここはじゃあ最後、ね、うん、一発締めでね、うん、力を振り絞っていくぜ、はい、見てろよ、ブンボカー、やべ、全力ブンボカー、イエー、ね、というわけで今回もね、あのね、プレゼントコーナーがあるんですよ。プレゼントコーナーやってんの、はい、それで、じゃあ今日の、まあ、キーワード、うん、の質、まあ、クエスチョンがあるんですが、うん、今日ね、やっぱね、面白かったのは俺的に、うん、あの水路で、うん、大魚の稚魚だと思って、はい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 、俺が慎重にすくった挙句、うん、その魚は大魚の稚魚ではなく、うん、なんとかっていう魚だったんですよ。その魚の名前を、キーワードというか、うん、出してもらいたいなっていうのが今回の質問なんで。なるほどね、はい、じゃあ、網ですくった一発目の、はい、魚、魚です、はい、大魚の稚魚に似たやつです、はいはい、詳細は文部館公式アカウントの、うん、公式アカウントのインスタグラムで、そうだね、見てください。そうです、はい、うん、そういうことなんで、まあ、そこをチェックしておいてください、はい、かなり連呼してるから分かるでしょ、うんうん、もう分かるでしょ本当に、いい加減分かってっていうね、そういうとこです。はい、では何の魚かっていうところをね、ちゃんと、お願いしますね。まあ、じゃあ、まあ、俺はもう多分このね、文母館には登場することはないと思いますけども、おっと、まあ、とりあえずこの辺で、みんなにさ挨拶して、あ、今日終わろうよ、うんうんうん、じゃあとりあえず皆さん、また、いつかお会いできるか分かりませんが、そうね、とりあえず、皆さんまた、いつかお会いできるか分かりませんがね、すぐ来てもらいます。じゃあ、応募待ってまーす。すげえチークだ、あ、もう笑いすぎて疲れたからね。